ここは。うわあ！両風切磁！アンチクショー！そんなにも隠れているのが不安なら、いっそ堂々と出歩ける策を講じて差し上げよう。そうだ、私になりすませばいい。俺演技なんてなおさら自信ねえぞ。問題ないさ。そもそも私は誰からも信用されていない。今さらどれだけ怪しげな行いをしようと誰も不思議がりはしないさ。そりゃそうか。いや、どうなんだそれって。さあ、この袋をかぶってみたまえ。あいつの顔になったばっかりに、まさか魔剣の虜にされるなんて聞いてねえよ。あー、気色悪い。いや、なんつうか災難だったな。では、あんな投げ文をよこした県外も騙されていたと。そこなんだよな。俺が刺し殺しちまった偽物の俺って、ありゃ誰だったんだい。これは一体。どうなっている。一体何があった。異表病殿、まんまとご因子の装束を手に入れましたぞ。これであの眼帯の若造になりすませば、超俯瞰の懐に潜り込めるというわけか。ええ、あの研鑽運は一時魔剣目録を預けられるほどの信頼を勝ち得ている男。超俯瞰とて油断するに違いありません。しかし本当に大丈夫なのか、貴様の変装術というのは。ご安心を。たとえ死んでも解けないほどに念入りな細工をさせていただきます。さあ、この袋をかぶるのです。では魔剣目録を横取りした異表病は一体。魔剣目録はどうするおつもりで。今は将君臨を倒すためにとりあえず力を借りておく。その後でふさわしき者に引き渡すつもりだ。なぜそこで新たな探検大祭となり天下に覇を唱えるとでも嘘吹いてくださらないのか。つくづく退屈なお方だ。気の利いた冗談のつもりだろうがな、私には何が面白いのか少しもわからん。結構です。あなたには愛想が尽きたが、より興味深い方と引き合わせていただけた。さらばだ異表病。最後までお前というやつは理解できなかった。当たり前だよ、ボンコツメガ。